気にしすぎだよって思う人もたくさんいるかもしれません。でも私自身がコンプレックスです。こんにちは、美容整形ちゃんです。危険すぎて諦めた手術。私は足が短いことが本当にコンプレックスです。かなり短いです。普通だよ、そんな人いっぱいいるよ、気にしなくていいよ、気にしすぎだよって思う人もたくさんいるかもしれません。でも私自身がコンプレックスです。そこで足の骨延長を本気で考えていました。足の骨延長って何？そんなことできるの？怖いと思う方がほとんどですよね。今は美容目的でできる時代なんです。今回話す内容がこちら。手術方法、さまざまな国の病院とコンタクト、金額、入院期間、ダウンタイムから完成までの期間、私の出した答え。実際に私は2019年に韓国の骨延長専門病院でカウンセリングを受けたことがあります。手術を行うほとんどが男性の印象です。やはり女性の短足なんかよりも男性の低身長のコンプレックスを抱えている方はコンプレックスの度合いが違います。ちなみに女性の骨延長した方の画像がこちら。今日はそんな骨延長の手術について話します。手術方法は私が知る限り3つあります。1、外部式イリザロフ LON。 これは延長の中でも一番安価でできる定番で、男性は外部式イリザロフ LON で行っていることが多い気がします。イリザロフは骨折が治る時のメカニズムを利用して骨を延長させるそうです。とは言っても全く想像できませんよね。わざと骨折させてからこのような外側からの器具を装着します。外側からの装着、イリザロフリングと骨の中に埋め込む髄内底を併用した方法が現在主要となっているLON 法です。 LON 法はリングと髄内底を併用するため全体重をかけることができ、リハビリを最もスムーズに行うことができます。外部式イリザロフにはレイトン法というもう一つの術式があるのですが、こちらは現在ではほとんど用いられることがないそうです。ですので説明は割愛させていただきます。外部式イリザロフは手術後も傷跡が目立つため行うのは男性が多いということが分かりましたね。1日に1ミリほど自分でネジを回していくそうで、激痛すぎて耐えられず1000万以上支払ったけど1センチで諦めた人もいるという話を直接病院から聞きました。そしてやはり外側から器具を装着するので感染の確率が他の方法よりも高いです。外部感染率は 25% 程度ですが、抗生物質で簡単に治せるため問題になることは少ないです。もし万が一内部感染した場合は命に関わることがあります。2、内部式。内部式は外側法に比べ金額が上がります。ですがいくら金額が上がれど女性はほぼ内部式を選択するそうです。なぜなら内部式は外側法と違い傷がほぼ見られないからです。せっかく足が長くなっても傷がたくさんあるなんて女性としては意味がないとも言えますもんね。稀にですが女性でも外部式を選択して後に傷跡をレーザーで消す人もいるそうです。しかし全ての傷跡を完全に消すということは難しいと思います。内側から骨を延長する方法ってこれもまた想像がつかないですよね。皮膚を2センチほど切開し外部式リモートコントローラーを備えた埋め込み型髄内底を挿入し釘とネジで固定します。説明しても頭の中で想像しづらいと思うので動画をご覧ください。こちらはアメリカの病院のホームページに掲載されている動画です。概要欄にリンクも貼っておくので気になる方はぜひチェックしてみてください。3、内部式ストライド。そしてもう一つの内部式が最新の骨延長方法で、2018年からアメリカで始まったストライドです。一番高額ですがそれには理由があります。先ほど説明したもう一つの内部式プリサイスと違い、十分な体重負荷が可能なほど丈夫に作られているそうです。ここで内部式のプリサイス、ストライドの違いについてお話しすると、プリサイス、ストライドの両者とも骨の内部、髄内に専用の装置を埋め込み、外部から磁力を使ったコントローラーで1日1ミリから 0.7 ミリほど伸ばしていくのは同じなのですが、プリサイスとストライドの違いは体重負荷制限です。どれくらいの体重を支えられるかということですね。プリサイスの耐久性は20キロなので体重負荷を十分に行えず、延長の限界が7センチほどになり、これが内部式プリサイスが外部式リザロフの LON に劣る理由です。そしてストライドは体重負荷を行える新型の内部式です。これによって外部式リザロフの体重負荷と内部式プリサイスの傷や痛みの少なさの両立、いいとこ取りができるわけです。なので私は入院期間、ダウンタイムが短いことからこの内部式ストライドで行う予定でした。
。カウンセリングに行った2019年、韓国ではまだ認可が降りていない、年明けに降りる予定だとおっしゃっていたので、年明けから4月スタートをめどに手術に挑むつもりでかなり楽しみにしていました。ですが私はこの骨延長という手術を諦めました。手術自体には正直恐怖はそんなにありません。それよりも短足を直したい、その気持ちがはるかに勝っていました。諦めた一番の原因となったのはコミュニケーションに危険を感じたからです。韓国の他に日本、アルメニア、ドイツの骨延長を行っている病院にコンタクトを取りました。他にもエジプト、ロシア、インド、アメリカ、さまざまな国で美容目的の骨延長の手術は行われています。まず日本のクリニックからの返答は、1年かけて片足、終わったらもう1年かけて片足、といったやり方でした。私は片足ずつやることに耐えられないなと思ったことと、この病院は骨延長に特化しているようにホームページに書かれていましたが、実際にコンタクトを取るとあまり行ってない手術ですと自信がないように感じたのでリストから外しました。アルメニア、クリニックの通訳さんに連絡しましたが、返答が毎回遅すぎるのと、いつも話が食い違って外国人の方なのかなと思いきや、まさかの日本人の通訳さんしか頼りがないのに、話が通じない、返事が遅い、話はとにかく噛み合わない、そこで大切な足を預けることはできないなと思いました。韓国、実際にイ・ドンフン病院に訪れ、レントゲンも取り、5、6時間にわたるカウンセリングをしました。レントゲンの金額は日本円で18万円ぐらいだったと記憶しています。この病院ではかなり細かく全ての YouTube 用の撮影許可を得て撮影させてもらいましたが、動画をアップしたと同時に削除してくれとのことでした。そして法的措置により強制的に動画を削除されました。カウンセリングにすごく納得したので、ここで手術をしたいとほぼ心では決意を固めてた矢先に、このような身勝手なことをされ、病院へ対する信頼は全て崩れ去りました。あ、この病院は都合が悪いことが起きたらこういう対処するんだと、足が異常に起きた時もそういういい加減なやり方で患者を見放すんだなと思いました。やはりそんな病院に大切な足を預けることはできませんし、早く気づけてよかったです。ドイツ、クリニックには日本語通訳さんはおらず、自分で別で通訳さんを探さなければなりません。入院期間が4ヶ月程度とほぼ付きっきりなので、莫大な費用がかかるのと、通訳さんを見つけたところで専門知識を持っているわけではないので、やっぱり大切な足を曖昧には預けられないと断念しました。ですがドイツは医療の最先端ということもあり、正直今もかなり気になっていて、カウンセリングだけでも行ってみたいです。金額、これは国によって方法によって本当に様々です。最初に言った外部式入れザルフは安いところで、おそらく両足で400万円程度でできるのではないでしょうか。ちなみに私は韓国の病院で内部式のストライドで行いたかったです。知り合いに聞いた話によると、韓国の病院では予定より遅れて現在内部式ストライドを導入されたそうです。価格は入院中の何人部屋かにもよって異なりますが、約880万円から1300万円になり、太ももよりもふくらはぎの方がやや高額とおっしゃっていました。例えばふくらはぎ、太もも両方する場合は先ほど言った金額のおおよそ2倍ぐらいだと思います。入院期間、もちろんこんな大きな手術なので入院しなければなりません。イ・ドンフン病院では外部式リザルフは最低120日間の入院です。内部式プリサイスは90日か120日どちらかを選べます。内部式ストライドは知り合いに聞いた話ですが、60日、90日、120日から選択できるそうです。入院中は理学療法士がついて1日8時間のトレーニング、病院には大きなトレーニングルームがあります。退院してからも自宅またはホテルなどでひたすらトレーニング。ダウンタイムから完成まで、ダウンタイムは顔のコツ切りなどとは比べ物にならないぐらい長いです。自由に走ったりスポーツができるようになったりするまでは平均で2年かかるそうです。これは価値観の問題ですが、身長や短足などのコンプレックスを解消できるのであれば、この2年は短いとも言えます。しかし再手術する可能性もあります。2回3回と手術をして6年間費やした人もいるみたいです。私が病院から聞いた話によると、他の国で延長したけれども支障が起きたため再手術で来る人がすごく多いとおっしゃっていました。美容なのでどう考えるかは本人次第です。
私はその手術を諦めました。危険すぎて諦めた骨延長の話以上です。今日も美容整形ちゃんのチャンネルを見ていただき本当にありがとうございました。コメントいただけるとすごく励みになるのでよろしくお願いいたします。チャンネル登録と高評価していただけるとこれからも整形に役立つ話や整形の体験談、買ってよかったものなど惜しみなくたくさん発信していくのでぜひよろしくお願いいたします。最後によく今日使ってるリップなんですかって聞かれるので出してきました。まず一番最初にセルボークのテラコッタ、その上からイブサンローランのボリュプテカラーバーム1番、その上からイブサンローランのルージュボリュプテシャイン82番、そして最後にエッセンスの透明のグロスをつけています。私だいたい1本のリップで完結するっていうことがなくてだいたい2色3色4色と合わせて使っています。絵の具みたいな感じです。今はエジプトのシャルムエルシェイクというリゾート地に来ています。今日ピラミッドがあるカイロに戻りたいと思います。ではさよなら。